嵐の可愛い曲ランキング。はい。せーの。おー。途中下車いいね。メロディー可愛いな。じゃあ手つなごう。手をつなごう。一緒に笑う。それハム太郎。O がちっちゃい O やねん、これ。これ可愛い。こだわるポイントやね。うん。何せーの。おー。人の中のギャラクシーは南くんの恋人の主題歌はロックに近いそう、Don't Stop My Love。ああ、いや、見つめてみつめ。あ、それロック言ってるやん。うん。題名がめっちゃロックやろうに。可愛いやん。お前のせーの。ハピネスはダンスも可愛いもんな。そうね。相手ゆきとテリーパー。これ題名から可愛い。言えるら可愛い。もう一個前をテストだけ言う。Welcome to our party は迷いましたね。皆さんは何の曲が可愛いと思いますか？ See?